ゲストハウスさこのすけは4組まで宿泊可能なゲストハウスなんですが、今ちょっとコロナの影響で1日1組限定という形でやってます。僕がたこ焼きを教えるプランっていうのがありまして、それこそ、まあ、材料は何を使ってるとか、どのように水と配合するとか、焼き方の細かいレッスンとか、本当にたこ焼き屋さんやりたいっていう人も、来られますし、実際たこ焼き屋さんをしてますっていう人も来られました。なんじゃこのうまいたこ焼きはと、すげえたこ焼き作るやんけっていうレベルになれるように。ちっちゃいたこ焼き屋さんだったんですけど、大学1年生の時に始めまして、神話たこ焼きって一本通して、でそれをもとにいろいろチャレンジしていったら面白いんじゃないかということで、大学3年生の時に1年休学して、北海道から沖縄までリヤカーを引いて歩いてたこ焼きを焼きながら旅をしました。もうボロボロですけどね、11年前のリヤカーなので、約9ヶ月ぐらいかけて徒歩で、出会う人とかお世話だった人がリヤカーにメッセージを書いてくれて、6歳で顔を書いてくれてるんで、もう11年経つから今17歳か。わんこそば74杯頑張りましたって書いてまあ辛いことの方が多かったですけどね。もう箱根とかね、越えるの本当大変だったんですよ。このリアカーもめちゃくちゃ重かったし、やっぱ辛い時このメッセージ見ると頑張れましたしね。やっぱそういう出会いとか、まあ、誰もやったことないようなことをしたいとか、そういうのが自分のモチベーションになって動いてます。で今でも連絡取り合ったり、何かこっちで取れたサザエを送ってあげたりとか、じゃあ向こうから山の幸が届いたりとか、なんかそういうつながりとかも未だにあって、もう本当にそれが、まあ、僕が言った一番のものですね。やっぱ捨てられないですよね。娘が大きくなったらこれで行ってこいっつって、とりあえずまあ三重県上から下までこれをやり終えたら、もう小学校卒業、中学校卒業みたいな。面白いですね。絶対やらなさそうですけど今だけやな、もうちょっと行くともうやめてとか言いそうやなでもお父さん好きな子はずっと好きでしょ、ね、僕が使ってたタコってモロッコ産のタコだったんですけど、スーパーに売ってるのもモロッコ産のタコが多いんですね。でタコの生産量すごい多いんで、あ、じゃあモロッコに行ってたこ焼きを広めようと。その時に出会ったモロッコ人の、アナスっていう彼が、たこ焼き俺のピザ屋の前で売れよって言ってくれたんですね。結構売れて、でアナスがすごい羨ましそうに、儲かるじゃねえか、ピザよりそっちの方がいいなっつってで言ってたんで、じゃあ僕はその道具とかレシピとかをアナスに全部教えて、焼き方も教えて、モロッコでじゃあたこ焼き広めてくるよって。で彼に教えたら、今はすごいいろんなテレビとかも取材も来るような、なんか大きい業務用のたこ焼き器も2台置いて、たこ焼き屋さんをモロッコで開いてやってます。卒業してからですね、世界一周たこ焼きを広める旅っていうのを1年かけてやろうと、まあ、アジアとヨーロッパちょっとと南米ですね。その後、僕の知り合いがフィリピンで英語学校を経営されてて、その人がインターンどうって、インターンやってみないみたいな話があったんですね。あ、面白そうだなと。私は学びに行ったんですけど、彼はそこでスタッフとして働いていて、それが出会いのきっかけですね。向こうのスーパーマーケットの前でたこ焼き屋を開くとか言い出したので、なんかあ、たこ焼き好きなんだみたいな感じの情報は入ってきて、
まあ、フィリピンのセブ島なんですけど、バイクタクシーが山の方になんか人乗せてめっちゃ行ってたんですね、バーって。でこれはあの山に何かあるぞと、人がいっぱい住んでるんじゃないかっていうので、ちょっとこれバイクタクシーどこ行くか分からんけど乗って行きましょうって言って誘ったんですよ。ちょっとバイクタクシーだし私はあんまり行きたくないなと思ってたんですけど、まあなんかすっごいワクワクした感じで言ってくるので、でバーってなんか山の方に行ったら集落があって、あ、じゃあここで降ろしてくれって言って、全然その日本人も誰もいないような集落に行ったんですよ。でそこでなんか子供たちがいっぱい集まってきて、子供たちと遊んだり、すっごく私的にも楽しくって、あ、なんか最初はいや行きたくないなって思ってたんですけど、彼について言ったらこんな楽しいことがあったんだっていうのがすごく価値観がこうひっくり返された感じがして。人にこう教える時にしかたこ焼き焼かないんですけど、お店でやるとどうしてもこう1回で100個とかたくさん数を焼いちゃうので、こう少ない数でやると一つ一つをこうなんか美味しくなれ美味しくなれって思いながら作れるんで、僕はこのスタイルが一番好きなんです。使ってる小麦粉だけは企業秘密で回します。これね、千枚同士だと銅に傷がついちゃうんですよ。手際ですね、素早くこの丸い状態に早く作って、こうたこ焼きにまんべんなく火が通っていくように、こっからしっかり焼いていって、中が高温になるとたこから出汁が出ます。それがすごい重要なんですが、でんぷんに水を加えて熱加えると、ご飯とかもそうですけど海苔みたいになる、あれコカって言うんですけど、それをこうコカの状態を作っていってやる。でここでプクプクプクってしてきた、これがタコから出てる出汁なんですよね。これで出来上がりです。こうやってね、10秒20秒でも過ぎちゃうと僕が思ってるものにならないんですよ。火がよく通るからトロトロなんですよ。コカの後のゲル化っていう化学反応があって、さらにペチャンってなるっていうことは、こうやって中が空洞になってるんですよ。で空洞になってるっていうことは、中でタコがこう蒸し焼きになる状態になるんで、タコ焼き分解するとよくわかりますね。その水っぽいのがタコから出てる出汁ですね。これあっちっちよ、うん、ちょっとあっちっちょっと、はい、はい、蒸し方やる、お手伝い、お手伝いしたかった。究極の贅沢ですね、目の前で職人に焼いてもらうっていう。たこ焼き愛が強すぎて、本当こだわってるのがあるので、それがちゃんとたこ焼きに出てるのかな。自分の舌もすごく洗礼されてて、本当に全然違うなっていうのは感じました。たこ焼きで金儲けはしたいっていうのは全く思ってなくてですね、やっぱりたこ焼きはあくまでもツールというか、まあ、歌手は歌で人を幸せにしますし、ダンサーはダンスをして人を幸せにしますし、僕の場合それがたこ焼きっていうツールで人を笑顔にしたり人を幸せにするっていう。やっぱりこの宿をやる時とかも、もう本当にいろんな人に助けていただいて、こんなにたくさんの人と知り合いなんだっていうのもすごく感じたことで、今回の新しい宿をやってるんですけど、そこもなんかたくさんの人に助けてもらいながらやってるので、本当に彼の人望があって今できてるんだなっていうふうに感じます。そういうつながりっていうのをこう僕が、
つなげて人と人とこうつなげれるような、そういう人になったらなりたいなと思ってます。あ、これがいいですね。このこれタコのこの出汁、あ、いいですねこれ。